ジな。こんな虫相撲のやり方があんのかよ。俺様は顔がもうパンパンだぞ。勉強になったわ。ありがとう、カッカ。しかもこんなに腰が低いときた。はっ、牛使い野郎、オイラたちがいなかった間にお前負けてるじゃんか。それは違うわ。真剣虫相撲大器用が諦めなければ私に負けたとは言えない。戦いであれ人生であれ、一時的に低迷するのはよくあること。そこで諦めない限り真の敗北とは言えないわ。よく言った。そうだ、俺様まだ負けを認めちゃいねえ。でもいろんな言い訳を探す必要はない。そんな口先だけの言葉はいらない。口を開く暇があったら一撃でも多く相手を攻撃しないと。キヨはこういう相手との戦いは得意じゃないみたいだから、出陣する対象を変えて試合を注意深く観察することにしよう。ちゃんと観察するというのも修行では欠かせないことだ。新しい技も勉強できる。そうだな、ちょうど太刀工も来たことだし、キヨの右腕、今回はお前の番だ。ひひ、やっとお前の出番だな。頑張ろうぜ。伝説の冒険者が出陣するの？油断は禁物。鮮やかね。私の負けよ。あなたに負けるというのも光栄だわ。そんな方法で勝つのかよ。そうだぞ、素早い敵には柔軟に応じないとな。一つの戦術がうまくいかなかったら考え方を変えるべきだ。オイラと旅人が旅をしてるときは柔軟に考えてるぞ。一つの方法だけ考えてたらいくら頑張っても解決しない。そういや、忍も同じようなことを言ってたな。こうしてみると一理あるぜ。でもやっぱ今度考えることにする。まずは目の前のこと、虫相撲が最優先だ。